最近くしゃみがないからこのアグノの影の薄さが増したくしゃみ助かるルルに。確かにくしゃみ、でもこないだしなかったっけ。わかんない。あれじゃない？昨日ね、始まる前、まつり先輩と、始まる前にくしゃみしてたよ。いつもね、まつり先輩にコラボのね、前にね、早く集まってね、ねち何時から喋れるのって。もういけるよ。まつり先輩もうねいけるよ。水取ってきたらもう話せるよって言ったら、話そうって言って。話してから始めてんの。そう、たらこソースシシリ風。あれマジ美味しい、本当に。大好きやで。